ちょっと雪あるけど、ずいぶん笹出てきたね。あー、なるほどね。懐かしいね。綺麗になったよ。うん、なんもない。めっちゃいいな。そんな感じか。よしよしよし。いい感じいい感じ。ちょっと待って、ゆっくりにして、ゆっくりにして、引っ張らないで、ちょっと待って、ちょっと待って、よしよし、よしよし、来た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 、ルーチンよかったね。やばい。やばい。よしよし。そこで切れるんだ。便利だね。入り口入りまして、ちょっと大回りに左に回りまして、今日ここ無事ネットがついて、あとペンキを塗ったらここはかなりしっかりとした柵になっていて、もしサイトから出ちゃってもここで一旦もう一度こう泊まれるようにしたいと思ってます。そしてよいしょ、そこがコールくん村海一番地になります。うーごたんよいしょ。この大きいゲートをくぐって駐車スペースになります。開け方は開けて、よし、ここがタイヤになってるのでやや押し開けて、はいはいはい、これガーってそっちも行くんですけど、とりあえず今閉めます。自動で閉まります。よいしょ、はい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 、ネットはちょっと見えづらいけれど、かなりしっかりとしたものが私の肩やすのサイズより上ぐらいまで入ってます。下はこんな感じで笹の穴を引いたので、小型犬もね通れないよね。ちょっと待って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 、ここは結構広いので多分車4台は止まれると思います。ここでバーベキューをしてもいいですし、この階段もサイト内の階段になっているので、プライベートスペース、向こう側は共有スペースで、ここまでちょっとネットはできてないんですけど、向こう側は向こう側に別になります。よし、じゃあ上に登ります。よいしょ。この間の風でかなり煽られて倒れたので、だいぶ丈夫にしました。よいしょよいしょよいしょ。この上も海一番地のサイトになります。よいしょよいしょ。広いのでゆっくり過ごせるかと思います。こっち側がちょっと低いのでプライベート感がいっぱい
でこの枕木で本当はベンチとテーブルを作ろうと思ってたんだけど、まだそれができてなくって、一番端っこのベンチだけなんとかオープンまでに仕上げたいと思います。イエイ一緒に乗ったり、寝転んだりもできるような感じのデッキみたいな感じになりますね。ね。よし、ここもほんと綺麗なんですよね。ぜひ、よいしょ、はいはいはい、はいはいはい、はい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 。